黄泉の国の賭場に。神のもとへと続く道が開いた。クロードは感謝の気持ちとともに道を進む。鬼は全て倒され、その宝はクロードの手に渡った。これはわしの巻物、よくぞ見つけてくださった。儀式は防がれ、高間ヶ原への扉は閉じた。だが新たな儀式がすでに他の地で始まっていた。クロードはその地を探すべく出立する。ここでは三つの地で儀式が行われていた。一つは川辺、一つは野営、最後の一つは谷だ。そして神の力は吸い尽くされんとしていた。猛虎を倒すには神にも通じる力を得ねば。一つ目の儀式を止めたが、まだ戦いは始まったばかりだ。鬼が一歩進むたび大地が揺れる中、クロードは静かに戦の備えをした。神のもとへと続く道を見つけた。神の力を借りるため道をたどる。最後の儀式を止め、クロードはふうと安堵の息をついた。しかし神はささやか、さらに強大な敵が残っていると。迷いはございません。イオの儀式の周りを多くの蛮兵が囲っていた。クロードはこやつら全て倒さねばならない。犯人はクロード許すまず助けに来る。鬼と蛮兵を呼び出した。果たして鬼は全て倒され、
儀式は潰され、般若の企ては実を結ばずに終わった。クロードの勝利だ。神々は解き放たれ、常の暮らしが取り戻された。こともなし、ひとまずは